肉だ。やったー。どこにあるんだよ。焦るな焦るな。ネットスーパーで買ったミンサーの寿命が性能が良すぎてついひき肉を作りすぎちゃったんです。おお、早く食いたいし俺も手伝うぜ。ここに牛乳を入れて浸している間に玉ねぎを炒めていく。玉ねぎが透き通ってきたらボウルにひき肉と牛乳に浸しておいたパン、塩、胡椒、それからナツメグを入れてたら型にベーコンを敷き詰めていく。中央部分に茹でてあるうずらの卵を並べていき、よっこいしょ。あとは焼き上がりを待つだけだ。いいかも。よし、あとはソースだな。パウンド赤ワインを入れて煮詰めたらソースね。仕上げにソースをかけたら、おお、うまそうではないか。野菜が入ってなければもっといいのだが。どんだけ肉市場上がる。なかなかうめえじゃねえか。ちょいねじよ。久しぶりに作ったけどなってみますか。お、このソースに仕上がってるからミートローフとの相性抜群だ。